こんにちは。行政書士社会保険労務士の小園です。中小企業系のちょっといい話ということで動画をお送りをしております。今回は在留資格の特定技能について解説をしていきたいと思います。複数分野がある中で今回は外食業を取り上げてみたいと思います。どの分野も人手不足ではありますけれど、外食においても例外なく人手不足という状況ではあります。その中で特定技能による外国人雇用をしている会社も多いかと思いますが、2026年3月27日に入管及び農林水産省から発表がありましたが、特定技能1号の受け入れが4月の13日からストップという形になります。受け入れ上限オーバーということになります。今回はですね、その特定技能の中での外食について取り上げてみたいと思います。まずは今回の概要ですけれど、特定技能制度とはどのようなものなのかについて見ていきます。そして複数分野がある中で、外食業の分野の特定技能とはどういったものなのか、どういう要件が必要なのかを見ていきたいと思います。そして外国人雇用をしている中で今回受け入れ上限に達したということで新規の受け入れがストップになりました。このような状況の中で今後どうなっていくのかを見ていきたいと思います。そして、受け入れがストップという中で、やはり人手不足という状況、今後企業としての対応について考えてみたいと思います。まずは、特定技能制度とはどのような制度ですけど、2019年からスタートをしている制度になります。国内の人材確保が困難な産業分野において、一定の専門性、技能を持つ即戦力の外国人を受け入れ、深刻な人手不足を解消し、日本経済の持続的な成長と活性化を図るために作られたものになっております。今現状はですね、特定技能からの受け入れよりも技能実習からの移行の方が多いかもしれませんが、制度としては、一つ制度として確立しているものになってきておりますけれど、分野としては今現状16分野設けられております。そしてこの16分野において今現状は39万人の特定技能外国人が日本で就労しているという状況になっておりますが、今後2027年には3分野追加をされまして全19分野になる予定になっています。追加をされる3分野というのは物流倉庫の管理、廃棄物処理、リネン製品の供給、これらの分野が追加をされることになっております。そしてこの特定技能に関しては各分野で受け入れ上限があります。もともと設定されていたのが2024年4月からの5年間ということで各分野上限が設定されています。例えば工業製品製造に関しては17万3300人という上限設定がされている。また、今回解説をする外食業に関しては5万人という形になっておりますが、令和7年、2025年12月末の段階で、特定技能の外食分野における外国人が4万3000人になっているという状況でした。この世の中で外食業非常に人気な分野の一つではありますが、では、この特定技能の外食業の分野で雇用をしようと思ったとき、どのような要件が必要か、そしてどのような業務を行っていくのかについて見ていきたいと思います。特定技能外食業分野において行える業務というのは、飲食物の調理、そして接客、店舗管理になっています。具体的にはですね、飲食物の調理、顧客に提供するための飲食料品の調理、調整、製造を行う。そして接客ですね。顧客に飲食料品を提供するために必要な調理以外の業務。そしてこれら2つの業務として以外のものは店舗の運営に携わるという形で全部で3つの分野になっています。よく聞かれるのはですね、
デリバリー業務も行っていいのですかと聞かれますけれど、もちろんこの3業務の中の一つであればデリバリー業務も可能ではありますが、デリバリー専門店のようなところにおいてはこのデリバリー業務は難しいと考えてください。また、レストランのみならず、ホテル内にレストランを構えている飲食店もあるかと思いますが、そのような場合、ホテル内のレストランでも就労が可能となっております。では、このような業務をお願いをしたい場合に、その外国人の、特定技能の在留資格を取得するための要件はどのようなものかと言いますと、ルートとしては2つあります。一つは特定技能試験に合格をすることということで、試験は2種類あります。外食業における技能測定試験に合格をすること。そして、日本語能力試験に合格をすること。この2つになってきます。その他にもですね、別ルートとしては、技能実習2号を良好に修了すること。そこからの移行というのも可能です。ただしですね、移行対象職種というのが非常に限られておりまして、医療福祉施設給食製造職種と言われるもの一つになっておりまして、こちら、令和6年末の段階で約4500人ほどしかいないという状況なので、外食業分野の特定技能を働く場合は、ほとんどが評価試験に受かって就労している方という形になっております。ただ、このような外食業の特定技能ですけれど、令和8年3月27日に外食業分野における受け入れ上限の運用についてという通達が公表されました。これによりますと、4月13日以降、海外からの招聘、そして在留資格の変更に関しては原則不可という形で、取り扱いを行うという通達が出ております。従いまして今後はですね、外食分野における新規での外国人雇用がもう難しくなってくるという状況になっております。ではですね、この2028年までの上限枠になっておりますので、その期間ずっと外国人雇用はできなくなるのかというと、今後のことなので何とも言えませんが、過去にもですね、受け入れストップになった事例が1件あります。こちらは2022年の4月の1日ですけれど、特定技能の産業機械製造業分野において、在留資格認定証明書交付の一時停止措置というのが発表されました。受け入れ上限を超えたことで、一時ストップという形になっております。この場合、どのような対応を行ったかと言いますと、約2ヶ月後になりますけれど、5月の25日に、素経済の産業分野と産業機械製造業分野と電気電子情報関連産業分野、この3つをですね、統合するということをしまして、今現状は工業製品製造分野と呼んでいますけれど、それによって実質的に枠を広げたという経緯があります。従いまして、外食業における上限枠に関しても、どのような形で今後受け入れができるようになっていくかはわかりませんけれど、この外食業分野の受け入れ上限の動向に注目をしてほしいと思います。ではですね、今現状は受け入れストップという状況ですけれど、今後を見据えた上で企業としてどのような対応をしていけばよいかということを考えてみたいと思います。やはりですね、特定技能外国人の受け入れ総枠自体は変わらないと考えていますけど、ただし外食業における枠に関しては他の分野から持ってくるのか、もしくは統合するのかわかりませんけれど、何かしら対応してくるだろうと考えられます。ただしですね、もうすでに枠上限になっている分野ですので、枠が広がったとしても、またすぐに埋まってしまう可能性があります。そこに向けて今から準備が必要かと思います。まずはですね、自社で食品衛生法の営業許可を取得しているかどうかが重要になってきます。まずこれを確認をしてください。その上で、協議会への登録というのを行います。こちらで
許可が出るまでに2、3ヶ月かかりますので、早めに登録の手続きをしておいた方が良いかと思います。その上でですね、特定技能外国人の受け入れの支援、こちらを自社で行うのか、登録支援機関へ委託をするのかを検討していただいて、登録支援機関へ委託をするつもりであれば、登録支援機関を探していただくことになります。その上ですね、自社で受け入れたい外国人、どこの国から招聘をしたいのか、どのぐらい費用がかかるのか、そして面接をするにあたっての準備というのを進めていっていただければと思います。外食業分野においては全16分野のうち、だいたい5番目ぐらいに人気、割合の多い分野になっています。受け入れ再開となった時の準備を早めに行ってほしいと思います。では自社ではとなった場合ですけれど、外国人雇用を検討してみたい。国によって対応が多少変わってきますので、どこどこの国の場合はどうなるのかなどですね、疑問点があればお気軽にご相談いただければと思います。まずは情報収集から始めてほしいと思います。今日の内容が明日からの経営にちょっとだけ役に立つことを願っております。ご視聴ありがとうございました。それではまた次回。